んま好きじゃないからそうしないで。私が打ってやる。家族だけで久しぶりに打ってやる。結構なやつでした。食べきればいい年なのに。もう絶対に打ってやる。分かったね。いや全然わかんない。できるし。だねああ、ありがとう。分かったな。行ってきます。わかりません。分かったな。そっちでやるよ。とことん逃げるぞ。え？あ、ちょっと。動画にちゃんと撮ってるのがすごいな。違うよ。違う。